小山城は、海の国、現在の山梨県笛吹市厚城町皇家にかつてあった日本の城である。笛吹市指定史跡、高家小山城公園として整備されている。小山城園系。2014年7月12日撮影。所在する笛吹市厚城町皇家は、甲府盆地南東に位置する。一帯は、海、駿河を結ぶ古道である。 鎌倉街道や若き頃に近接する交通の要衝となっている。小山城は浅川戦場地北端に近く、天川に面した貸子団球場に立地する。追記年代は不明だが、江戸後期に編纂されたカイ国史によれば、室町時代の宝徳2年には、河内領主、穴山氏の一族である穴山伊豆守が在場し、海主後、武田の武と敵対したという。 海野国史によれば、大英3年3月13日には、小山城主である穴山井を守る新英が、鳥坂峠を越えて侵攻してきた南部棒と戦い、課長山に婦人し小山城へ牢城するが敗退し、新英は上落時に落ち延び自害したという。海野国史では、穴山井を守る新英を、穴山神拳の子息、新英に否定し、小山穴山氏を継承したと推定している。 天正10年6月の天正神後の乱では、相模国の北条氏直が、軍内地方を制圧し、鎌倉街道などの交通路を抑え、三坂峠に三坂城を築城した。海の国史によれば、これに対して、徳川家康は、家臣の鳥居元忠に小山城を集築させたという。AB 笛吹市 2017P14、後継小山城公園。 公益社団法人山梨観光推進機構公式 HP ハット ABCD 平凡社 1995P470AB 平山 2011P79 ありがとうございます。